ちは、めいめいです。夏休み、お盆休み、いかがでお過ごしでしょうか。私はここでめいめいカフェでお茶を飲んでます。やっぱりお茶飲む時間ってやっぱりこう自分へのご褒美の時間でもありますよね。じゃあここでちょっと中国のお茶を飲む作法を少しだけ紹介しますね。これはお茶をね、やってます。でこれは茶こしなんです。茶こしを通じてお茶を入れて、そして置いて、ここにコップを、コップにお茶を入れて、親指、人差し指、中指をそれぞれの分担があります。中指は下ですね。熱いコップでもこういうふうに、持っていけば飲めます。で左手はこういうふうにするとコップを自分の口元に持ってくると、まずお茶の香りが分かります。いい香り、まずこの温香っていうんですよね、香りを一回、鼻で吸って感じて、それからお口元でに持ってきて、飲みます。美味しい、美味しい。これはないです。これはお酒飲んだ後にこういう風にするけど、お茶はそれ必要ない。でも大体3口でこれが飲めるので、とてもね、体にいいですね。お茶飲むのが自分のご褒美の時間でもありますので、ぜひ夏休みで皆さん、お好きなお茶、そしてお好きなお酒でも構いませんので、自分へのね疲れと自分をゆっくり休める時間を